しゃみは体が異物を排除しようとする防御反応である。鼻孔にホコリや花粉、ウイルスなどが入り込むと神経が刺激を受け、脳に異物を排除せよと信号を送る。その結果、横隔膜や胸筋が急激に収縮し、強制的に空気を押し出すのだ。このプロセスは自律神経によって制御されており、意識的に止めることはほぼ不可能である。もし無理にくしゃみを抑えようとすると、鼓膜や血管に負担がかかり、危険なことがある。だからこそ、くしゃみは自然に任せるのが一番だ。次回くしゃみが出そうになったら、無理に止めず、体の反応に従ってみよう。